おはようございます。戸隠スキー場に来ております。雪ね、めちゃくちゃいいっす。もうこれ以上もない、もうこれ以上もないね、コンディションかなと思いますが、仕上がってんな。でもね、この斜面ね、30度あります。ここがね、一番上から下までもうその斜度がほぼ変わらないというようなね、クレイジーなコースで、まあ、斜面がこう傾いたりとかそういった癖があんまりないので、その点は滑りやすいかなと思うんですが、まあね、圧雪しやんでいいよ。怖いもんだって、スピード止まんないんだもん。だからね、まあ急斜面のトレーニングにはねなるかなとは思うんですけど、まあビビり散らかしながら今日もね滑っていきたいなと思います。戸隠はまあちょいちょい来るんですけど、僕自身ね県予選で、ボロ負けして、でちょっとね悔しさを味わったような斜面なので、まあそこでね、まあ僕自身ねこう県予選でうまくいかなくてちょっと悔しい思いした斜面ではあるので、まあそんな感じで今日ここで、修正して、まあ来年に向けてちょっとね大会に向けてじゃないけど、まあ、僕はね全日本とか出れないので、来年の大会とか、まあ草大会とかで、力発揮できるような練習をしていきたいなと思います。で一番右の方から、シルバーコースでチャンピオンコース、アドベンチャーだっけ、アドベンチャーかチャレンジ、どっちがなんだかなんだか忘れましたが、まあそんな感じのコースとなっております。でこちらのコースね、コブ斜面ありまして、すごい綺麗なラインができてます。はい、見た感じで滑ってないからわかんないですけど、このね形状がもう完全に太陽に対して背中を向けるって、なおかつこの木がねわざと生やしてるというか、そういう感じなので結構影になるんですよ。なんで午前中は割と締まった状況というか、コンディションいい状態で、スキーできるんじゃないかなとは思います。これ全く同じサムネ使ったのか。YouTuber や。なるほど、バイトラン。ちょっとでかいな、ターン。こっちはいい。さあというわけで、今何本か、2、3本かな、チャンピオンコース1回と、シルバーコース1回滑ってきました。斜面ね両方とも綺麗に、めちゃくちゃ綺麗に整備していただいてて、すごい滑りやすいんですけど、まあね難石急なんでついていけない。難しいな。難しいね、やっぱり。全然こう斜面を仕上げていただいてるんですけど、自分自身が仕上がってない。そりゃそうだ。そう、もうなかなかね、何年かかるんやろこれ。もう一生無理かもわかんない。まあでもね、そのね何年かで仕上げてくる人もいるから、仕上がるように頑張らないとね。ね、今こうやってビデオ見てっけどさ、そう、まあ、もう試行錯誤の日々ですよ。本当ですよ。まあ、で見本になる人がねいっぱいいるんで、そうそうそう、生でそれ見ながらね、まあ誰とは言わないですけど、すごい上手い人たちが、そうね、ね、うん、KY さんとかね、いたし、そうですね、うん、まあ一番勝ってますから、あの人は、そうね、そう一番ね、もうすごいですよ。まあ、朝一いきなりね、チャンピオンぶっ飛んでたけど、すごいです、すごい、すげえ、なんだこの人、すげえ上手いなと思ったらね、まあそういうことでしょう。はい。はい、
そしたらやっぱ簡単に。さすがやな。はい。いや、相当状況いいっすね、今日は。雪はいいね。天気も最高。もう快晴、快&晴。もう後を快の快って書いても快晴だわ。知らんけど。シルバーコース何回か滑りましたが、まあ、雪がね、こう太陽の日がね、こう照ってきてだんだん滑りやすくなってくるとともに、まあ、雪も緩んでくるから、こうエッチング強い人が多いんで、まあ、だんだんこの掘れてきて滑りづらくなってくるまでも時間が早いかなというようなゲレンデ状況かなと思います。知らんけど、だいたいコースは空いてるみたいですね。ほぼオープン。僕らはね、このチャンピオンコースとシルバーコースしか行かないんで。よし、ちょっとかぶりすぎじゃね？気合い入れたら上がんねんって、後期は。適当に滑った方が。難しいから、ある程度滑り方がこう教科書に載ってないような滑り方もしていかないと滑りきれない。なんだけど、まあ女子特になんでまあどんどん感が下がってるから、今年の足が好きなのを返すと上抜けちゃうと一瞬、抜けちゃうとその間にスキー下ってっちゃう。ちょっとだから、あ、まとまってきたね。うん、そうだいい。足が進行して繰り返すと、そこで再スキルを抜き始めちゃって、どうしたのって、うん、だから足首をできるだけ、ちょっと切り替えが早いんだよな。
見えない。うん、えらい回るね、あの板。うん、異常なぐらい回る。やめた。